少しだけ。他の者の傷を癒したまえ。かの者に力を。その一撃に加護。風よ、集いて竜巻となれ。かの者の剣となれ。かの者に力を。剣となる。かの者を守る盾となれ。かの者の剣となれ。皆に誇れる将軍。
撃にかごう。かの者に力を。かの者の剣となる。かの者の剣となれ。かの者の剣となれ。風よ、集いて竜巻となれ。かの者に力を。その一撃に加護。かの者の剣となれ。かの者の傷を癒したまえ。
活したアルハザードがボーゼルの手に渡ってしまうとは。なんとかしないと。ダークプリンセスの様子。そうか。姉さん、リアナ、大丈夫か、レオン、ラーナ姉さん大丈夫？じっとしているんだ。戦局を考えると。封印を解かれたアルハザード。なんだって？当たり前だ。それならば。リアナ。約束しよう。わかりました。ありがとう。あとはボーゼル。ラングリッサーの封印を解いたら、早速出発するぞ。我が魔力、堪能していただけたかな？闇の王子ボーゼルは魔剣の封印を解くためだけに帝国を利用していたのだが、すでにエグベルトはその事態を見抜いていた。ボーゼル、帝国、そして光の末裔の三つどもえの戦いの結果、勝利を収めたのは帝国であった。